シャンプーする？かわいいね。楽しかった、今日散歩。満足だったね。いい散歩ができました。楽しい散歩だった。ね。私、大満足であります。もっと歩いてもよかったんですけど。まあ、これぐらいで勘弁しといてあげます。父ちゃんがくたびれちゃうんで。私眠くなってきたんで、そろそろ昼寝の時間です。とまずいです。寝るとこでした。もうここに、ちょうどいいとこに、あれがありますから、枕にしたいと思います。それでは、父ちゃん、おやすみなさい。昼寝します。舌出てます。でぜん。でぜん。寝てませんけど